ぱりあれだもんな、ものがちゃんと粒が揃ってるもの、ほんとすぐ売っても差し支えないようなものばっかり、うん、パッと見てわかるもんね、本当に。やっぱりそうしちゃうと CM やっぱり高くなっちゃうな。で、このあれまたあれで、この間あの OK のもう一個見てもらったやつも、もうこっちの海外のパッキはい、あっちの値段が出たからこっちの方が全然手つけてないから、もしかするといくらか安いかななんて。こっちの方がなんか高かったですね。仕入れがあれなのかな、やっぱり仕入れと、そうですね、結局買い取った時の仕入れのやつと、やっぱこれはね、こっち来ないとないですからね、物が。前もうちのお客さんに頼まれて仕入れたのがあれ、三重からだったかな、確か。このエリアだと結構使うんですよ。だからみんなそれでもやっぱりここ溶接して肉盛りしてさらに使うんで、もう本当にもう使えるだけ使う、いろんなアタッチメントなるほど、エリアが豊富ですね豊富です。仕事も、しばらく降りてみたの、俺も。